カザナリューズの笑いの神会でチャンネルです。よいしょですよいしょ。おいしょ。いやー1年です、うん、もう1年経った。そう経った。もうすぐ1年ですね。多分これが多分1年の最後に上がるやつです。8月の頭か。どうでした1年間 YouTuber として。 YouTuber としては活動してない。 YouTube のヨシ君としてね。 YouTuber 目ね。ヨシ君だと思うみたいな。いや全然違います。スタディーゴが乗ってないでしょ。スタディーゴ乗ったやったら言うたもん。スタディーゴが乗ってるんです。あるな。一応登録者700人。あーすごい。あーすごい。700人。よろしくお願いします。ここ最近急激伸びてるよね。すごい。なんかということで、はい、ちょっと1年間の、はい、今日はちょっと反省会ということで。反省会。ほう。うちの、うん、編集者の、はあ、はい、豊木さんに来てもらってます。あお願いします。お願いします。よろしくお願いします。声のみの出演でございます。そうですね。天の声みたいなことだな。まず1年間ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。来年も引き続き僕らはやってほしいと思ってますけど。あ、来年もね。そうですね。多分今年のそのまあ頑張りを査定もしたし、そうね。どの動画が良かったまず感じますか。思いますね。確かにいいですね。編集してて、はい、編集しててね。カザーナーケルズです。もう一番良かったのは悪童コブラ。見てください。そう。悪童コブラ。見てください。素材しかなかった。そう。見てください。あれは面白い。あれは。あれは何でも楽しくない。人間味が溢れてるコブラのあれは。どう楽しかったですか。終始信夫さんが笑ってる。ああ、ね。面白い。信夫さんはコブラで笑顔があるのとか。そう。共感もね。共感も安藤さんも。まあまあまあ共感した。ちょっと待って。初めて共感した。それはそれで変な話を。ちょっと共感したね。共感した。待って、はい、共通の敵すぎる。いや俺初めてとか言うの。俺いや初めて。そうか。でも そこまで思わすぐらい共感した。共感したから。から共通の敵すぎる。トリオって何人知らんかなんか。まさかやな。トリオって普通こうじゃない。ボケとツッコミとか。まあまあ普通は。最近思ったです。何ですか。このさ俺らその2日になる時がさその、うん、移り変わりすぎてる。まあまあまあね、それは分かる分かる。ああ、なるほど。ここでここの時もあるし、ここはここ。俺まあまあこれ好きじゃない。のぼりさん一気にするの好きじゃないねんな。なんで？盛り上がらへん。盛り上がらへんのかい。盛り上がらへんのってね。すぐなんかもうカーって顔をする。せいせい。怖い。せいせい。なるほど。なるほど。これが一番。はいはい。あとは、うん、このシリーズ化したいなっていうのは、あ、だから安藤会。ああ、安藤会。あ、いいですね。再生数も多いし、で、ツイッターとかで他の芸人さんからも、その、リプライでいいかかっこいいな。ほら、広がりやすいな。広げたくないねんな。信康さんで僕好きなのは、M1 の出順を語ろう。へぇ、僕は、そうですね。今ある多分ね、あの1年で100本、120本ぐらいの動画やってるんですけど、その動画の中で、あの唯一信義さんがお笑いについて語ってるんですよ。へぇ、すごい。そうで、その信義さんがお笑い語って2人がこう納得する。あ、なるほどね、みたいな。あ、あのね、だから2番が何やってやつ。120本で唯一その1本。おぉ、すごいね。レア界だね。全然仕事喋れやもん。レア界やな。ちょっと、マジで仕事してないやん。いやいや、まあまあまあ、それが仕事や。あとは、あのよ、なんていうの、ワーストは、あの、ごめんなさい、ボトルマン。ボトルマン、分かってないな。ボトルマン。ボトルマンの投稿、ショートだったらしいやつが、登録者減っちゃったの。そうなの。深いやったの。深いっちゃった。ボトルマン。ボトルマンやって。めっちゃ面白い。だから、リベンジセットな。何にやる。カザーナーケルズです。バン。じゃあ、今後。どういうのをしていった方がいい。この1000人てかまず1000人、1万人、うん、動画全体に共通してなんかこういうダメ出しとかあればこれここを知ってほしいっすねとこういうのをあれしてほしいっすねみたいなあれば、まあ、そういうところも改善していった方が、うん、それはもういいですね。視聴者の代弁者ですから、うん、ちゃんと言うなら全員でちゃんと画角に入ってます。ああ、絶対誰か半分です。もうちょっと3人になったら寄ってもらって、ちょっと安藤さん痩せてもらっていいですか。お前が痩せろよ。いやいや、安藤さんが痩せろ。見て痩せろ。俺が一番細いじゃん。いや絶対僕、絶対僕。いや、ああ、どうすか。え、ちょっと後ろ行ってるよ。前やってろよ。やばいって。モテようとしてるよ、こういうところでもすぐに。
横なの何触ってるだから森田の動画がマジで再生回数悪いですよね。ほんまもう声出えへんぐらい。あれだけだってシーキャム使ってやってて、それでも結局、うん、あの次出したの何だっけ、森田の次出したのが俺らの普通の多分ジブリかな、ね、なんか挟んでるよね。もう一個シブオンプさん、タイムさん、あ谷口森田の前じゃないか、前でしょ、森田の前、あくまで調子よかった、調子よかった、ほんで誰も分かりそうみたいな問題かも、しかも俺らも一応その手紙を書くっていう、まあ、身を削ることをやってる、でそこに森田を乗っけたで130ぐらいや、うん、ほんでしみちゃんの、うん、その安藤さんと森田喋ってるやつも170ぐらい で、うん、でその次の動画がそれを超えていったの、うん、だからもう森田なんや、今数字下げてんの、森田読んで、うん、300いったら、うん、300やったらいきそう、森田さんですね、森田で、こう言ってたわよ、バザーナーケルズです、バン、あとはどうなのかありますか、そのここ直す、いや特にはない、もなんか信代さんが、うん、のリアクションがまあまあしかない、あー絶対高いやん、まあまあね、まあまあ絶対高いやんか、そんなどういうこと、なんか言われた時にまあまあまあね、まあまあ、あーほんまほんま絶対あかんねん、そう、うん、まあ、まあまあしかない、じゃあ人生楽しないなお前な、まあまあね、読むなよ、違う違う、その、なんかリアクションせえと思う、こうやって、こうやって、なかったことにするけど、なんかなんでそんなこと言うねんとか、でも誰もいいやん、なんかでもね、なんかそう言うよ、レパートリー、レパートリー的な感じですよね、うん、なんか言うよ、そのなんでそんなこと言うねんとかでもいい、いいわ、なんでそんなこと言うねん、俺もうこの目怖いんすよ、この目取ってほしいねん、変なスイッチ入っとるわ思って、俺掘っても掘っても何も出んときや、だから俺すぐ降りるんすよ、何やねんよ、だから怖いんですよ、安藤さんが急に信代さん追っかけたりするからじゃあ収集つけへんねんもん、だって喋り出してさ追いかけんともう終わらへんやん、いやだからそれはなんかほんまに僕の動きを見てちゃんとフォーメーション組んでほしい、むずいわむずいわ、だってやってくれよお前は全部、それいうのは無理だって僕の言うこと聞かへんもん、どうなってんの先輩やんかまあまあね、まあまあまあ絶対何も言わなかったらお前はまあまあ大事ね、やっぱ単調になるわそれは、ああ納得いってないのわーって出るかな、出るかな、出すね、出たらね、出たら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 、あかんねお前その可能性を出すかと出さんでいい、いやそれでじゃあ今度とんでもないも出してくんのな、まだじゃあ僕は出したで、うん、そのお前らが出せって言ったからやってなるでな、うん、その時の目線果たして信代さんはあんたのこと見てるかな、また俺の方見ながら言うでな、コブラであの時言った、確かに出せ出せ、もうブリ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 、まあまあね、カメラめっちゃ揺れたしよ、まあまあね、いっぱい出ました、カメラめっちゃ揺れたしよ、いっぱい出ました、でいっぱい出た、いっぱい出た、いっぱい出たよね、まあまあね、ちゃうね、まあまあ出ました、まあまあ出ましたよ、僕はそのお前さんのクオリティがなんで出せばいいと思ってるだろうお前、いやいや、けどうんこ出したの、お前うんこなかなか出すもんね、出すなんてやから、そう溜まった時に出すにも出すもんやからね、うんこは、うん、もう別に溜まってないのにもかかわらず、うん、安藤さんのために今うんこ出してくれた、くれた、そういう考え方すると殺しちゃうかな、当てつけ、新しいの出たよ、出ました、まあまあじゃなかった、映画、こんなんも当てつけやん、怖っ怖っ、こんなん当てつけやん、もうない、いや、あと1個、あと1個、あの、ね、ラスト、はい、あのオープニングがね、長すぎる、これはね、これオープニング長すぎる、俺はもうほんまずっと思ってた、その始まるまでに5分使うんですよ、あ今日の企画はもうまで5分あるから、で、エンディングで2、3分で、もうあと2分ぐらいしかいるから、本来やったらあと2分で全部だから、あ本題に入るまでに長すぎるって、ね、長すぎるもう本題入ってからなんか言うやつ言った方がいい、理想のスピードはどれなの、カザーナキューズの笑いの神風チャンネルです、うん、まあまあってなってあれでもそれもそれがやらないっていうか、だから安藤さんがやるからですよね、ちょお前がやるからお前が俺の真似始めるから、ああなるほど、だから安藤さんだからもうその笑いの神風チャンネルの決めポーズとかなんかもう決めちゃえばぬるっと始まる癖あるから、笑いの神風チャンネルです、
ねえ、ちょちょ、俺責任転嫁してる。バーはこれ何なの？責任転嫁じゃない。ズームは俺の仕事だから、それはもう真ん中の宿命だと思う。リーダーやから真ん中って結局、カザンナーケルズの笑いの神回チャンネルです。バーン始まりました。拍手、拍手、拍手ぐらいか。拍手は、まあ、多分途中でピッて。あ、だから拍手見らんねや。もうバーンでもう始めちゃえばいい。なるか。あ、だからもう前行っちゃえ。どういうことや。今の良かったよ。バーン。いや、前行っちゃえ。ほんじゃ、マントさんいっぱいやん。画面に。なんで俺ばっかしたらやんの。真ん中や。関係ないでしょ、お前が行ってるよ。俺真ん中やったら、その時も。いや、真ん中しないでも言い訳やん、ほんなら。足から行ったら見て、今こうなって。ほんなら、なんか画面いっぱいならへん。めっちゃええやん、俺。ほんなら、でも一回真ん中で行ってみるよ、ほら。まあ、真ん中で。カザンナーケルズの笑いの壁チャンネルです。もう一回やろうか、もう一回やろうか、もう一回やろうか。カザンナーケルズの笑いの壁チャンネルです。うわぁ。あ、めっちゃいい、すごい。めっちゃいい。いいこっちもいい、一回。カザンナーケルズの笑いの壁チャンネルです。バーン。これも別に、これも別にいや、なんかこれも別に、これも別に、これも別にいいっすよ。いや、どこでそんな。カザンナーケルズの笑いの壁チャンネルです。やりすぎや。同じ。だからやっぱ真ん中が一番いいんすよ。真ん中が一番。まっすぐだよ。でも、こぐらいが良かったっすね。でも、なんかひと手間。なんかちょっと遠回りする。ほら。そのまますっていった方が。すっといってる方がいい。俺がちょっと長いっすね。だからほんまにもうコンパクト。コンパクトな。誰が言ってんの？だから今日も長いですもんね。今だってこれ今何分よ。もう33分しゃべってる。すげえ。まだ全然取る気にその確信とかもいけてない。ジャブしか打ってない。ほんまや。なんじゃ聞きましょう。だから今後どうしていったらいいか。今後どうしていったらいいかだよね。ついに。今後はその言ってしまうと風間さんが YouTube でどうしたいかによって全然変わる。まあできれば YouTube 一本。一本で収益も。うん。一日本。ユーチューバーになるとしてる。例えばその、うん、なんかこうショーレースとか、うん、ネタで頑張れてたらやっぱネタ動画みたいな。ああ。なんかテレビとかで、ね、じゃあロケとかでなんかこう、ユーチューブ収益っていうところで頑張るとかやったらその本当にユーチューバーのような感じで要するにどういうところをユーチューブ通して実現したいかで投稿するやつがこれから変わっていった方が。だったら俺は理想はあれやけどな、はい、ビンゴで飯食っていきたいけどね。ビンゴ企画の飯食っていきたいけどな。あれはほんま、こんなん足りないけど、ほんまにずっとしちゃうからな、やってることですよ。いや、そうっすよ。あれそうっすよ。あ、ビンゴや。ビンゴや。いやいや、なんかその、なんか、そうつけるとかさ、なんか、こう。だからその、うん、決まりきなんのよ。その最初からさ、いっぱい乗っけたらさ、うん、来い。濃いわっていう子が出てくるやん。だからちょっとずつ乗っけていくん。あ、最終的にはあれ誰か死ぬぜ。最終的には何言誰か乗っけていったら何言ってんの。え、なんでそれほんまには死なんで面白いボケを言うたんかな。何言うてんのっていう質問に対する答えが質問ボケ何かもしれん。質問ちゃう、うん、何言うてんのに関して俺が言えることはボケやったんかもしれんけど質問ちゃう。だから最終的にはそう言ってあやってあの人が死ぬかもしれへんっていう。これ行くのは無理ですよね。だってねビンゴだけはそんなあのゲスト呼ぶとかどうなんですか。ゲストとかそれはなんかやっぱどんな人に呼びたいとかありますか。いやこっちの話ですよ。どんな人呼びたいとかどんな人呼んでいいみたいな。じゃあそこまで聞くな。それは俺ら決めることや。確かにでも強気の会いたい人は来たそうですね。会いたくない。俺らはマジでそこまでコラボできるように走るさせたいよ。で、トイレが誰に会いたいの。で、すごい。ごめんなさい。モモクロに会いたいです。モモクロ。うん。わ、無理だよ。そんな言ったらもう終わり。完全に。今、4人とも会いたい。4人とも。4人はでも映られへんから。そうやな、なかなか厳しい。そん時はカメラ増やせや。モモクロ来てねえか。緑。あ、アリアスさん。アリアスさん。アリアスさんと。アリアス。引退してるじゃん。でもっともむくまあまあ引退してる人あかんのあかんの引退してる人もあかんの今日この動画ってさどんだけ使えるのありがとうございます。今回やっぱね全然できないじゃあもうだってもう時間ないねんもとにかくほんまに何か言いたいこととかもっとこうしたこととか最後聞いてそうそれをねもう僕はその3人がもう本当に楽しくやってくれるっていうのがみんな面白いって言ってくれたんで、ほうほう、できればこのまんま
その変な企画構成とこだわらずに、なるほど、この番組で出たものをこっちで頑張る。だからオープニング長くても OK。 OK。 これは改善した方がいいですよ。言われてんねん。ということでね、また来年2年目なんで、お前は勝手してみてよ。2年目なんで、また僕ら頑張っていきます。よろしくー。よろしくー。ありがとうございました。ありがとうございました。未来の中走ってる。